はい、令和2年の6月18日、19時26分です。旭川課庁内会からご連絡いたします。今日はね、2つの問題がちょっと解決しましたんでお知らせします。1つはあの例のね、交通安全週間の旗なんですけども、今ね、あのご連絡いただきまして、あれは我が町内のものではなくて、なぜかですね、よその町内のものが紛れ込んでいるということだったんで、私の方からですね、該当の町内の方に、お話しして、お引き取りをお願いするか、まあ、処分をするのかということをね、検討していただきますんで、こちらの方本当にね、ご協力ありがとうございました。これからもなんかね、旗でもいいですしね、いろんな備品がもしありましたらお知らせください。もう一つは今朝の話なんですけども、あのあれですね、塀ですね、こう空き家の塀がちょっと壊れかけているよってことで、危険なんじゃないのってことで連絡いただきました。これはもうすでにですね、何年も前から問題になっていたそうなんですけども、そのたんびになかなかね、うまく解決できなくて今に至るのかどうか分かりませんけども、まあ私の時にもその同じ問題が指摘されたということでございまして、こちらはですね、市役所の方に連絡を取りまして、地域行政課だったかな、そちらの方に連絡を取りまして、住宅課というところにね、処置をお任せしてますということだったです。具体的にはですね、現場に行って写真を撮って本当に危険なのか強度を測ること、これが一つで、どうしてもね、これ補修の必要がある、何かの処置が必要だということでしたら、あの市の方で家主さん、もしくはそれに類する方を探して、で決定権者の方を探してですね、で交渉してくださるそうですということなんで、多少時間はかかると思いますけども、きちんとやっておりますので、町内の方はご安心してお過ごしくださいということでございました。今日早速撮影に来てくださったみたいなんで、処置はねすごく早かったと思います。このようにですね、私たち住民が声を上げれば必ず動いてくださる方おりますし、あとまたね、誰かが動いてくれることを期待するんではなくて、自分でもできることをこうやって電話をするとかね、連絡を取り合うみたいなことがあると思いますので、一緒にやっていきましょう。それでは本日は以上です。これからもよろしくお願いします。